クリアされました。メモリがクリアされました。試練実況行くぜ。メモリ CRHG のダンジョン風来の試練、スズメ姫とまどろみの塔 FPW。 アマバージョンなので大当たり確率は99分の1、高確率時は65分の1。ラウンド振り分けは実質5ラウンドから皆さん大好き16ラウンドまであり、リリースは2013年8月19日だそうです。回らないんですけど、やっていくぜ。何かが風来の王、筐体デザイン相当良くないですか。バーチャルeゲーマーが好きなチンタラもいるし、コットにマムルにロゴもかっこいいし、盤面の至るところにいろんなコットがいるの、かわいい。メチカはバーチャルeゲーマー、試練って初代とゲームボーイ版の2作と、あと6くらいしか遊んでなくて、しかもそれらもあんまりやり込んでないんですが、その割になぜか親しみを覚えているシリーズです。なんやかんや初めて遊んだのがかなり昔なので、昔馴染み的な親近感がある。ほっとけない。どうなんですか。風来の王2連、疑似連ですね。さらに続くと当然風来の3連になります。熱いのか。よ、一鉄戦車相手にとりあえず逃げるのは雨ですね。覚えてろよ。抽選の保留がマムルなのも可愛くて好きなんですよね。お、壺保留、これが多分強い保留ですね。これの色が青とか緑とか赤とかに変わるといい感じなんでしょう。マムルと一緒だね。変わる気配がありません。壺保留は中央まで来ると中身が判明し、いいものだとそれはそれで熱いみたいです。コンボーまた来たぜ。壺がよ、あ、青になった。パチンコとかパチスロは、おおむね白、青、緑、赤の順番で、熱くなっていきます。赤だと、だいぶと熱い。成仏の釜かな。熱いのか熱くないのか、よくわからんラインだ。でも疑似連しましたね。色ですが、緑までは賑やかしです。嬉しいでしょう、賑やかだと。当たらずとも賑やかだなぁ。現代パチンコでこれが直接揃うことあるんですかね。コットくんのモードもあるよ。かわいい。
きれいきれい。画面に色がいっぱいあって嬉しいな。おん、おん。回んないよー。なに？熱いのか？保留なしの単発だから、あんまり乗り切れないところがあるぜ。保留がないときは、手持ち無沙汰をなくそうという、メーカーのおもてなし心から。長い演出が出やすいと、されています。当たりとは一切、関係ないけど。でも熱そうだな。食らっても5荷重だろ。その向きなんだ。避けた。次だ。ツルハシだ。道を切り開け。ボタン連打で壁を掘るようです。役物と連動していて楽しさがある。あったね。ツルハシは壊れてしまった。あい。よくわからんが、熱い音がした。熱い。この感じは。次の巣。ミノタウロスの斧？赤オーラだから熱そう。試練の数によって、熱かったりそうでもなかったりするのかな。死の使いだ。危険度は微妙だけど、音と色が強い。金色は、赤のさらに上です。知ってるね。達成。残り一つ。ん？なんだこいつ。噴火海かな。めちゃめちゃ高い危険度だけど、やっぱり色と音が強い。それとも、この危険度は高い方がいいのかな？わかんないね。やりました。ボスって誰だろ？おわぁ。危険山。メーカー柄だ。メーカー柄ってのは、パチンコ台を作っているメーカーごとに、決まっている柄で。金よりも上の、いっちゃんいい色です。この台は富士商事なので、黄色と黒にデンジャー文字の柄。つまり、非常に。熱い。熱。熱い。暑かった。気持ちいい。嬉しいね。こいつがラスボスですね。あい。勝てない。勝てた。気持ちがいい、気持ちがいい。ブイブイ。
各編。90回もらえました。各編中の的中率は65分の1だそうなので、なかなか良さそうです。嬉しい嬉しい。27回転で当たりました。テンポがいいね。ボスを4体撃破すると、ラスボスに挑戦できるようです。さっき倒したのとは、違うのかな。大当たりの中に、ボスと戦い勝利すると、当たるタイプのものがあり、それを4体、倒せってことみたいですね。つまり最低でも、4回の大当たりが必要になりますし、ボスが絡まない大当たりも多くあるので、なかなか難しそうです。ボス戦リーチです。砂漠の魔城のラスボスですね。いい武器を引けると、いい感じになるようです。まあ、青じゃないだけ。まずは一匹。魔食中は激アツです。初代のラスボスですね。そういうキャラだったんだ。勝ち申した。これは、いけるのか？ボス4体撃破。この子は全然、ボスじゃないです。アスカ剣山のボスだそうです。本編で出会うのは、いろいろ大変そうですね。どうたぬきは、ちょっと。ああ。さっきも見かけた、この人は。試練さん、カラクリ屋敷の眠り姫のボス。だそうです。やったことないなぁ。ああ。八番のどうたぬきは。弱い。ちょっと優しい。お手がでかい。でかかったね。なんやかんやで。9連チャンしたな。すっかり楽しんじゃった。電柱保有がガマラなのも、かわいいね。筐体デザインもいいし、内容も、歴代のボスが勢揃いしていて嬉しいし。絵柄も近代試練の絵柄で、アートワークがいっぱいあってよかったね。コッパの声も、いい感じだけど。本編とかで、他にボイス付きだったことあるのかな。わかんないけど、よくハマっていると思います。そういう感じで、ああ、パチンコの不思議のダンジョン。見かけたら、撃ってみるといいんじゃないでしょうか。撃てるところがあるのか、知らないけど。バーチャルeゲーマーの薄いが、不思議、ゲーム実況をお届けしました。そんじゃ。